お世話になっております、サイド B の本田です。今回は令和5年4月1日施行の改正民法から空き家問題に関係する233条、特に第3項の話を中心に説明したいと思います。隣地の植栽が越境してきた場合に、根っこは切っていいけど枝は切っちゃダメというとんでも規定的な方向で有名だったものですね。これ隣地が空き家だった場合にはニッチもサッチもいかなくなってしまう。実際多くの地域で空き家に関する相談内容として植栽の越境が圧倒的第1位になっています。改正後の条文はこうなりました。第233条、第1項、土地の所有者は隣地の竹木の枝が境界線を越えるときは、その竹木の所有者にその枝を切除させることができる。第2項、全項の場合において竹木が数人の共有に属するときは、各共有者はその枝を切り取ることができる。第3項、第1項の場合において次に掲げるときは、土地の所有者はその枝を切り取ることができる。第1号、竹木の所有者に枝を切除するよう催告したにもかかわらず、竹木の所有者が相当の期間内に切除しないとき。第2号、竹木の所有者を知ることができず、またはその所在を知ることができないとき。第3号、窮迫の事情があるとき。第4項、隣地の竹木の根が境界線を越えるときは、その根を切り取ることができる。改正前と同じように、原則は竹木の所有者に切除を求めることになります。第1項ですね。で、今回の改正のポイントになる第3項では、第1項の場合において、次に掲げるときは、土地の所有者はその枝を切り取ることができる。として、第1号から第3号を規定しています。1号から3号のパターンなら、越境された人が自分で枝を切っていいということですね。ちなみに改正民法209条第1項第3号で第233条第3項の規定による枝の切り取りに必要な範囲内で隣地を使用することができるようになりました。233条3項各号に関しては、実務での検討順序は3号、2号、1号の順になるので、3号から順に見ていきます。第3号、窮迫の事情があるとき。窮迫の事情の具体例としては、台風で枝が折れて損害が出るのは目に見えてるから、台風が接近する前に枝を切っちゃえみたいな状況です。この場合条文上はいきなり切ってもいいということになるんですけど、トラブル防止のために切除前の状況を写真で撮っておくなどが必要でしょう。第2号、竹木の所有者を知ることができず、またはその所在を知ることができないとき。知ることができないと言えるには、どの程度まで調べないといけないのか。竹木の所有者は隣地の土地所有者とイコールになることも多いと思われますので、所有者不明土地とも共通する問題になってくるわけですが、所有者不明土地法では原則として登記簿、住民票、戸籍等客観性の高い公的書類を調査することとされています。隣地所有者の住民票とか戸籍となると、越境されている個人での対応能力は超えてくるような気がしますね。法律が違うので同じ基準でいいかどうかという異論はありそうですが、実務上は民法233条3項2号もこれでいくことになると思われます。で、公的書類での調査を行った上で住所と居所が一致しない場合っていうのが、所在を知ることができないにあたるみたいな感じですかね。第1号、竹木の所有者に枝を切除するよう催告したにもかかわらず、竹木の所有者が相当の期間内に切除しないとき。まずは第1項の原則通り、越境する竹木の所有者に切除を求める必要があります。空き家の場合は第2号で公的書類による調査をして
所有者らしき人に催告をすることになるでしょう。催告は通知文みたいなもので行うことになります。内容証明郵便にした方が確定日付が残りますので、より確実かなという気はします。この通知文による催告を畜牧の所有者が無視して相当の期間が経過した場合、越境されている土地の所有者が自分で切り取ることができます。相当の期間は法務省民事局によれば2週間。通知文書にもこの対応期限を記載することになるでしょう。一応補足しておきますと、切り取っていいのは越境部分だけであって、越境している木を丸ごと切り倒すとかはダメです。それから枝の切除にかかる業者の費用は民法703条や709条を根拠に畜牧の所有者に請求できると説明されていますが、実務上は一向の余地がありそうです。業者は債務名義を取るまで支払いを待ってはくれませんし、切除にかかる金額を考えると弁護士への依頼も費用倒れになる可能性が高いです。また放置されて越境している畜牧であって、越境部分しか切ることもできないわけですから、造園屋さんの高い技術が生きる場面でもないように思われます。ですので枝の切除は業者さんに依頼するのではなく、通知文を作成した行政書士がその後高枝切りバサミを持って切除のお手伝いに行くというのが現実的な提案なんじゃないでしょうか。今回の改正233条で空き家問題の大きな悩みの一つである植栽の越境に関して、行政書士らしい解決策がパッケージで提案できるようになったのは、行政書士が個人の業務として空き家対策に関わる切り口として大きな意義があるのではないかと思います。民法の改正は233条だけではなく251条、252条で共有物の管理行為を拡大して利活用促進、904条の3で遺産分割に10年の自適限界を設定するなど多岐にわたります。これらは所有者不明土地の解消に向けた一連の民事基本法制の見直しの一環になりますので、その他の内容も行政書士に関係するものが多く含まれています。それらもぜひチェックしておいてください。それではご視聴ありがとうございました。